こんにちは。こんにちは。夫婦の力パーソナリティの神谷隆二です。直美です。私たちがお届けする夫婦の力は、世界平和統一家庭連合創始者ムンソンミョン先生が提唱する神様の下の一つの家族一つの世界を実現する力は夫婦にあるをテーマに、身近な夫婦生活のあり方や子育てのあり方、そして平和世界実現のあり方などをできるだけわかりやすくお伝えする番組です。私たち夫婦の体験談をはじめ、私たち夫婦が教会生活で学んできたこと、50年を超える人生の中で出会った素敵な方々の生きた名言などを、毎週テーマを決めて一つ一つ丁寧にご紹介したいと思っています。それでは皆さん、よろしくお願いします。改めてこんにちは、神谷隆二です。直美です。夫婦の力第35回目を迎えました。はい。先週は各地域で、成人式が行われ、全国で126万人、沖縄では1万6666人の新成人が誕生しました。新成人の皆さん、おめでとうございます。まあ、ただ残念なのは、最近荒れる成人式ということで沖縄が何かと話題になっているということです。今年はどうかね、あの小屋十字路でいつも青年たちがオープンカーに乗って何か旗を持ってこの警察に追い回されながらっていう光景を去年は見てましたけど、今年はどうだったんですか。今年なかったんじゃないですかね。そんなに何かね、はい、騒いでるって感じはしなかったけどね。まあこういうこの確かに成人新成人もいるんですが、しかし沖縄にはですね、こんなに素晴らしい新成人もまたいるということを今日は皆さんにご紹介したいと思います。それは沖縄県石垣市白穂で行われた感動的な成人式です。まあ、その成人新成人のぜひ、まあ、姿というのは今日ラジオですから見せます、この皆さんにご紹介できませんが、声でその様子を知っていただければと思っています。
ナオミさん、はい、この白穂の成人式の様子を聞いて、まあ、映像でもね YouTube で見たと思うんですけど、どうですか？子供にとって一番の身近な大人は親ですよね、うん、その大人を代表するあの親からたくさんのことを学んで、そして親を目標としてこう感謝してるっていうことに何度聞いても涙が出ますね。本当にね。とても理想的ですよね。うん、はい。やっぱこういうこの伝統がね、沖縄の各地域でもまだまだあるということ。はい、まあ、確かに騒いでる青年もいるけどもね、でもこんな青年もまだまだ多いんだ、多いんだということをね、ぜひ多くの方に知ってほしいですよね。はい、那覇市では沖縄の国際通りで、ゴミ拾いをする新成人の姿が目撃されました。ド派手なピンクの袴にサングラス、一見怖そうに見える彼らが、その手に那覇市指定のゴミ袋を持って、缶や瓶の分別なども行いながらゴミ拾いを行ったそうです。ゴミ拾いを行ったのは地元維新峰中学出身の16名です。同級生に声をかけたのは県外の大学に通う学生。友人に沖縄の成人式は見てて恥ずかしいしダサいと言われ、沖縄が悪く言われることがとても悲しかったそうです、うん、そんな時 SNS で見たのがゴミ拾いをする新成人の先輩の姿。先輩のかっこいい後ろ姿に刺激を受け、自分も沖縄の成人式のイメージを払拭したいと同級生に声をかけ、ゴミ拾いを実行しました。うん、石峰クリーン隊と書かれたタスキをかけ、午後5時ごろから1時間半ほどゴミ拾いを行った石峰クリーン隊。はい、ゴミ拾いの最中には一緒に拾ってくれる人やありがとうと声をかけてくれる人、警戒中の警察官から敬礼を送られたとのこと。うん、暴れる新成人の中でゴミ拾いを行うことは勇気がいることだったと思います。本当にね、そうだと思いますよ。成人式はこれまで支えてきてくれたご両親をはじめ周りの方々に感謝して自分の成長を見てもらう大事な日です。自分一人で大きくなったような顔をして、お世話になった方々に恥ずかしい姿を見せるのではなく、本当のかっこよさで注目される成人式が増えることを、また成人が増えることを祈ります。はい、今日もリスナーの皆様からのご感想やご意見、応募メッセージなど受け付けています。はい、素敵な音楽もどんどんリクエストをお寄せください。宛先は電話番号 098-965-5868、 ファックス番号は 098-965-4868、 メールアドレスは 868@fm-urma.com、 すべて小文字となっています。はい、この番組はインターネットを通じて全国どこからでも聞くことができます。ユーストリームやリスラジ、サイマルラジオから聞くことができます。皆さんからのお便り、リクエストをお待ちしています。お待ちしています。それでは今日のオープニングソングをご紹介します。はい、はい、お願いします。ファンキーモンキーベイビーズのヒーローです。はい、日頃家族のために一生懸命に働くお父さんに宛てた感謝の歌です。それではお聴きください。ファンキーモンキーベイビーズでヒーロー。
沖縄はこの土曜日から、はい、日曜日、月曜日にかけて急激に温度が下がりますよね、はい、雪が降るなんていう話も30年ぶり40年ぶり39年とか言ってましたかね。あ、はい、まあ、まあ雪というよりもみぞれなんでしょどうなんですか、みぞれもなんか雪っていうみたいですよあ、みぞれ部類の中ではね、はい、あ、はい、まあそれでも沖縄にとってはね、歴史的なこの寒波っていうか、そうですね、まあ宜野湾市長選があるから暖かくなってほしいけどねみんな選挙にねたくさん行ってくれたらいいよね、はい、うん、まあ、ぜひ暖かくなることを祈りながら番組始めていきましょう、はい、この番組は毎週テーマを決めて夫婦の大切さをお伝えしていこうと思っています。それでは第35回目の今日のテーマは神主義から見た人生観その6、人間に対する神の願いの続きです。先週、幼年期の子供は母親との関係の中で安心感の絆を結び、自分のことを見捨てない絶対的な愛の存在に出会った土台で次の段階へ成長していくために、父親の愛を受け自立に向けて大きく成長することができるというお話をしました。神様が作られたこの世界で人間の親子は特別な存在です。例えば馬の出産をテレビで見たことがあるのですが、生まれてきた子馬は数時間も経てば自分の力で歩き始めます。しかし人間の赤ちゃんはどうでしょうか。生まれて数時間経てば歩き始めますかね。直美さん、うちの4人の子供たちはどうでした。無理です数時間経ったら歩いて直美さんのとこまで来て、こんにちはお母さん、私が誰々よなんて言いましたかね。ないですねそんなことは人間の赤ちゃんでは考えられない。まあ個人差はありますけどね、歩き始めるには約1年ほどかかりますからね、はい、まあ、これは何を意味しているのでしょうか。人間の子供は自分の力ではどうすることもできない時期が動物と比べてみると長いということで、あり親から守られ親から愛される期間が他の動物以上に必要だということです。そしてこのことは同時に親の影響を多く受けて生育する存在だということに気づかされます。確かに私たち人間は努力しなくても成長していく過程で親に似ていく自分に気づくことがあります。直美さんどうですか。お母さんにだんだん似てきてますそうですね、外的にはなんか母に似てるって言われるようになりましたね。似てますよまあある意味頑固なところは似てるかもしれません。似てますよ、うん、まあこんなところはね似たくないなって思っていてもやっぱり似てくるのが親子ですよ、はい、まあ、これほど人間の親子は似るように神様から創造されているということです。だからこそ幼年期に両親からどのような愛でどのように愛されてきたのかがとても大切になってきます。先週、母性復活の真剣な検討をという内容を産経新聞の社説に書かれた当時千葉大学教授である加藤直武教授のメッセージのほんの一部をお伝えしましたが、今日はもう少しその内容を皆さんにお伝えしたいと思っています。ダダムさんお願いします。赤ちゃんはお母さんの近づく気配に喜び、遠ざかる気配に自分の無力さを悲しむという感情のリズムで、人間的な感情の交流の回路を身につける。そこに生まれる安心感の絆を土台としてこそ、子供を自立に向けて厳しくしつけることができる。しかし不安の中に取り残される子供には防衛の本能が働いて、みずみずしい感覚組織が自動的にコルク状に変わってしまう、うん、そのような変化を遂げて感受性を押し込
殺す仕組みができる、うん、はい、コルクの壁の中にはいつまでも不安が残る。他人の痛みには鈍感なくせに、自分のプライドを傷つけられることには病的なほど敏感な非行体質の性格ができる、はい、他人を攻撃している間だけ不安から逃れられる。はい、その通りですね。この内容を聞くたびに、果たして自分はどうだったのかなといつも幼年期を回想し考えます。父母の愛を求め、父母から注がれる愛によって安心感の絆を結び、自立に向けて成長していく。ただこの時期に父母から注がれる、ただこの時期に父母に求めた愛と父母から注がれた愛がすれ違っていたらどうでしょうか。例えば両親は子供のためにと思い一生懸命に働いている。それが子供のためだ、それが子供を愛することだとひたすら働く両親、果たしてそれが子供が求めていた愛だったのでしょうか。もしかしたら子供はただそばにいてほしい、そう願い求めていただけなのかもしれません。昔ある女性が私のところにカウンセリングを受けに来られました。その方は20代後半の女性だったと思います。社会に出てから10回以上転職を繰り返していると聞きました。その理由はと聞いてみると、上司との人間関係が煩わしく、特に頭ごなしに言われるのが嫌で辞めたそうです。まあ、皆さんもご存知のように、社会に出ればこのような人間関係は大なり小なりあります。それだけが理由なの？と聞いてみると、彼女は急に泣き始めました。そして彼女は一言、寂しかったと泣きながら幼年期のことを少しずつ話してくれました。実は彼女の実家は食堂で共働きでした。三人姉妹の末っ子で出来のいい姉たちとよく周りから比較されいじめられたそうです。周り以上に自分自身が姉と比較してきたんじゃないかなと思います。学校でいじめられ、家に帰ってきても誰もいなかった。彼女は柱にしがみついて泣き疲れるまで泣いて眠りについて、まあそんな寂しいそのお話をしてくれました。彼女にこう言いました。柱じゃなくて誰かがそばにいて、その存在にしがみつきたかったんじゃないの。何も言ってくれなくてもいいから、ただ抱きしめてくれる存在が欲しかったんじゃないのと話すと、必死でこらえていた思いがあふれ、さらに泣きじゃくり、何度も何度もうなずきながら泣き続けました。彼女が求めていたものとは何だったのでしょうか。それはそばにいて大丈夫だよとそっと抱きしめてくれる母親的な存在だったのではないでしょうか。はい、それではここで一曲お届けします。日本テレビ系誰も知らない泣ける歌で放送されると、視聴者から大きな反響が寄せられることになったGママの大丈夫、はい、今年で廃校になるという沖縄北部の華陽小学校を訪れ、最後の卒業生である男の子を送る生徒たちとともに卒業式で大丈夫を歌う彼女の姿が感動を呼び起こしました。美しい沖縄の風景と純粋な子どもたちの表情が忘れていた気持ちを思い起こさせ、素直な気持ちで大丈夫と言ってあげることの大切さをこの曲が改めて教えてくれました。はい、それではお聴きください。 G ママで大丈夫。
それではお話を続けましょう。人間が何かの壁を前にしたときに、それを越えていこうとする力はどこから来るのでしょうか。それは幼年期において自分が不安なとき、辛いとき、そばにいてほしいと思ったとき、いつもそばにいて愛し励ましてくれた親がいて守ってもらったという実感が将来において大きな力となり、心の支えとなり、困難なことから逃げず越えていこうとする力として湧いてくるようになります。先ほどお話した彼女においても、泣いて帰った時、柱ではなく何も言わずただぐっと抱きしめてくれる親の愛が欲しかったのです。親でなくても誰かそのような存在がいれば、彼女の人生はもっと違っていたのかもしれません。愛するには時がある。子育てをする上で覚えておきたいことの一つです。人間には自己防衛本能があり、はい、心の底に不安や痛みを持つと、もうこれ以上傷つきたくない、自分の弱さを知られたくない、認めたくないという感情が力となり、さまざまな行動となって現れてきます、はい、自分のプライドを傷つけられることには病的なほどに敏感になり、他人を攻撃している間だけ不安から逃れられる、いじめの構造がこれに当てはまります。はい、その通りですね。いじめる側といじめられる側、その子どもたちと両親には共通の課題があるようです。2年前、いやもう3年前、もうそろそろ3年ぐらいになるかな、はい、家族ドラマ、テレビドラマで家族ゲーム、嵐の桜井翔さんが主役の家庭教師役を務めたこのドラマ、これは以前にもね、増田優作さんとか映画とか長渕剛もやってたのかな、何度かリメイクされてるんですよ。あ、そうですか、うん、まあ、最近はだから嵐の桜井さんがね、はい、演じましたけど、このドラマのワンシーンにいじめられていた生徒が立ち直ったと思ったら、今度はその生徒がいじめていた生徒を逆にいじめるというシーン、ナミさん覚えてます、はい、確かにありましたよね、はい、これは親子関係の中で心の底に不安や痛みを持った子供が取った2つの行動の表れです。2パターンあるということですよね。不安や痛みから逃れるために自分の心の周りにバリケードを張って、内にとこもるタイプと、他人を攻撃して自分の不安と痛みから逃れようと外に放つタイプです。一見全く違うタイプのように子供のように見えますが、本質は同じ不安と痛みを抱えている子供たちです。またいい子タイプの子供を見ます。昔一緒にカウンセリングをする笑顔が素敵な同僚の女性がいました。彼女はいつも笑ってるんですね。辛いだろうなと思う時でも笑っていた、そんな彼女のことを今も思い出します。そんな彼女にある時、こんな時は無理して笑う必要はないよと伝えると、先生、私がいつ本当の私に戻れるか知っていますかと言ってきました。そして彼女はこう言いました。家に帰って食事を済ませ、化粧を落とした後、布団を頭の上からバサッとかぶって大声を出して泣くときに本当の私に戻れるんですと心の内を明かしてくれました。幼年期、彼女の母親は病気がちで、彼女は子供ながらに親に心配をかけたくないといつも思っていたそうです。だから母親の前では笑っていた、いつも笑っていたそうです。すると周りの大人たちが、ケイちゃん偉いねって褒めてくれたそうです。それ以来、学校で辛いことがあっても母親の前では笑っているケイちゃんでいたそうです。それがいつの間にか自分でも気づかないうちに
辛い時でも笑っている、まあ、そんな私がそこにいたそうです。時に必要以上に知識や学歴、地位や名誉にこだわる方々もいます、はい、決してそれが悪いということではありません。幼年期、その心の底に親に褒めてもらいたくて、親を振り向かせたくて、親から愛されたくて、良い成績を取る、それでも振り向いてもらえなければ今度は全く逆な行動を取るようになります、はい、成績が下がったり、徐々に服装が派手になり、髪を染め、耳に穴を開け、ピアスをつける、時にはふざけてお酒やタバコに手を出し、大人ぶってみせる、うん、それでも気づいてくれなければ力で見せつける、うん、家庭内暴力の構造がここにあります、はい、以前カウンセリングを受けに来られたあるご婦人がいました。高校生の息子さんが家庭で暴れ、手がつけられない状態でした。今は家を飛び出し帰ってこないということを聞きました。いつから家を飛び出したのですかと聞いてみると、息子が台所から包丁を持ち出して、クソババア殺してやると追っかけてきた時があったそうです。母親は殺されると思って夫婦の寝室に駆け込み、内鍵をかけて震えていたというお話です。ドアの外では息子が大声を上げながら、隠れていないで出てこいクソババアと暴れていると聞きました。暴れていたと聞きました。何時間か過ぎた後、息子の声が聞こえなくなり、恐る恐る部屋を出てみると、息子はもうそこにいなかったそうです。お母さん大変でしたね、怖かったでしょと声をかけた後、息子さんは本当にあなたを殺そうと思ったと思いますかと聞いてみました。まあ、実際のところこれは当事者のお母さんでなければわからない恐怖です。こんなことを聞いても受け止められる状態ではないと思いましたが、引き続きご婦人に語りかけました。17年間の息子さんの心の叫びを受け止め、向き合うべきだったではないか、たとえ片腕を失ったとしても、息子さんとの関係で失った17年間を取り戻せるならば、逃げるべきではなかったんじゃないか。夫婦の寝室に逃げ込んで、内鍵をかけた瞬間、片腕を失うことはなかったが、かけがえのない息子さんとの親子の心情関係、親子の心情関係を失ってしまったんではないかと。そんな話をしていました。息子さんの高校生の息子さんが叫んだクソババア殺してやるという言葉を翻訳機にかけたら、一体どんな言葉になるでしょうか。お母さん僕を愛してほしい、お母さん僕を止めてほしいという心からの叫びではなかったのではないでしょうか。大切なのは子供を絶対に信じてあげられるかどうかです、はい、過激な言い方ですが、息子と差し違えても追いかけてくる息子を抱きしめ、一緒に泣いてあげる母の涙がコルク状の壁の中で傷つき震えている息子の凍りついた心を溶かしていくことができるのです、はい、母親に刃物を向けたということは、母親に愛を求めていたということです。この状態であればより良い対処の道が早く見つかったことでしょう。しかし恐怖のあまり母親が息子を拒否したことで、息子は母親に求めた愛の代償を家庭の中から外へと求めていくようになったのではないかと思います。それではここで1曲お届けします。広島出身のレゲエシンガーソングライターのメディスさんが、女手一つで育ててくれた母親が7年間
乳がんとの闘病生活を送っていた中で、母親に感謝の気持ちを伝えるために作曲した曲、それが母賛歌です、はい、母親の愛の大きさを感じることのできる一曲です。それではお聴きください。メディスで母賛歌。はい、
それでは今日のお話をまとめてみましょう。父母の愛の欠如によって出来上がった心の空白、これを愛のエアーポケットと私は呼んでいます。この愛のエアーポケットは時間の経過とともに満たされるものではありません。両親に求めても帰ってこなければ父母の愛の代償を外に求め始めます。サンデー毎日編集部記者の王子智子さんの著書、少女売春供述調書、今再び問い直される家族の絆の中で、援助交際をして補導された女子高校生の供述調書を通じて家族間にある深刻な問題を社会に投げかけました。はい、お金欲しさで援助交際をする女子高生のほとんどは一度補導されると辞めるケースが多いそうですが、何度も繰り返す女子高校生にはある傾向性があると指摘します。はい、例えばある一人の女子高校生の供述調書に、はい、私を2万で買った男性とホテルに入った、シャワーを浴びてベッドに座る後ろ姿に父親の姿を感じたと書かれています。はい、何度も援助交際をする女子高生に共通すること、それは子育てを妻任せにしてきた父親不在の家庭です。娘が補導され警察署に迎えに来るのは母親で、父親はほとんど来ないそうです。最後までうちの子に限ってと現実を受け止めようとしない父親の姿と、その陰で怯える母親の姿、これが女性、記者の暴いた家族に蔓延する病魔の実態です。成長過程の中で子供たちだけが間違ったのでしょうか。違います。絶対的な信頼を寄せてくる子供たちに対してありのまま受け入れ、いついかなる時も変わらない無償の愛を持って子供たちと向き合うことを怠ってしまった父親と母親こそ間違ったのであり、本来の親の姿を見失ってしまったことに根本的な原因があるということを自覚しなければなりません。今日お話した親子関係で起きた出来事が必ずしも全ての家庭に当てはまるというわけではありませんが、少なからずここに様々な家庭の問題を引き起こす要因があるということを親である私たちは知っておく責任があります。今誰が加害者で誰が被害者なのか、誰が悪いのかと犯人探しをし、誰かを責めたとしても家庭内の本質的な問題を解決することにはなりません。好きで人を傷つける人は一人もいません。きっとそこにはそうせざるを得なかった事情があったに違いありません。互いに理解し合い許し合うことこそ人類が幸福へと歩み始める大切な一歩となっていくでしょう、いくことでしょう。旧約聖書ヘブル人への手紙第13章5節に、主は私は決してあなたを離れずあなたを捨てないと言われたと記されています。はい、人類は今私のことを絶対に見捨てず絶対に信頼を寄せても受け止めてくださる誠の父母を求めています。私たちは人類の誠の父母と出会い、もう一度愛され直されることによって子女の愛を満たし、自立に向けて正しく成長していくことが肝心かと思います。これからもこの番組を通じて夫婦の愛、神様の愛の大切さを一人でも多くの皆さんに知っていただければと思っています。この番組を聞いて幸せを手にする夫婦親子が増えることを祈りながら第35回目の放送を終わりたいと思います。来週の金曜日の午後も夫婦の力聞いてくだされば嬉しいです。それでは最後に世界平和統一家庭連合創始者ムン・ソンミョン先生の御言葉をご紹介いたします。水鳥も父母の誠の愛を知っていました。誠の愛とは自分の命までも捨てることができるものです。そこにはいかなる計算もありません。母鳥が命を捨ててまでもヒナを守ろうとするその心は誠の愛そのものです。
父母はいくら辛くても愛の道を行きます。誠の愛の前に自分の命を投げ出していく父母の心であり、誠の愛です。ムンソミョン先生授与伝、平和を愛する世界人としてより。ではナミさん、お知らせとお便りがね、来てますからご紹介お願いします。じゃあお知らせから、はい、1月27日水曜日朝10時半から幸せ家庭講座が企画されています。家族の悪い習慣を良い習慣へと変えていくことによって幸せを手にすることができることを分かりやすく学ぶことができます。はい、講師は神谷隆二先生、会場は沖縄家庭教会です。関心のある皆さんは沖縄家庭教会にお問い合わせください。はい、電話番号は 098-923-0153、もう一度 098-923-0153 です。お気軽にお問い合わせください。はい、であとお便り来てますね。はい、いよいよ沖縄にも寒い冬がやってきました。来ましたね。今は暖かい鍋料理が最高に美味しい季節ですね。はい、今日もしっかり放送を聞いていますよ。寒さに負けない愛である放送を楽しみにしていますということで、玉山さんからいただいてました。はい、ありがとうございます。まあ、ぜひ、さまざまなことが今年も降りかかってくるかもしれませんね。でどんな状況に置かれるかも分かりませんけど、しかしどんなことが起き、どんな状況に置かれたとしても絶対に見捨てない親や兄弟、家族がいる限りは必ず問題は解決されますね。だからぜひ今年、家族で乗り越える、夫婦で乗り越える、兄弟で乗り越える一年にしていただければと思います。ではエンディングのご紹介お願いいたします。はい、今日のエンディングソングは沖縄出身のロックバンド、はい、かりゆし58が歌うアンマーです。大好きな曲ですね。はい、アンマーとは沖縄の言葉でお母さんという意味です。はい、母親の愛の大きさを感じさせてくれる一曲です。はい、それではかりゆし58のアンマーをお届けしながらお別れしたいと思います。皆さん、また来週お会いしましょう。お会いしましょう。